どうも、あきです。パワプロ2020やっていきましょう。いつもパワプロの動画楽しみですという方はぜひとも高評価押していってください。さあ、というわけで今回からこちら東京2020オリンピックモードをやっていきたいなと思います。こちらの東京2020オリンピックモードはパワプロ2020で新搭載されたモードとなっておりまして、今年開催予定だった東京オリンピックを舞台に世界一を目指す戦いができると、そういったものになっています。今回からこちらのモードを初見プレイで侍ジャパンを操作しまして、世界一を目指して実況をやっていきたいなと思います。ということで、まずはその侍ジャパンを作らないといけないですね。今回の動画では、パワプロ的侍ジャパンを作っていきましょう。もともとこのパワプロ2020に侍ジャパンが用意されているみたいなんですが、先ほど確認してみたところ、ちょっとですね、プレミアを元に作っているチームではあったんですが、プレミアの時菅野投手とか千賀投手とか出場辞退していたっていうのがあったり、サードもこれ外崎選手はいますが、サードメインの人がこう登録されていなかったりというところがありますので、ちょっとこれを作り直していきましょう。今回の動画では侍ジャパンを作っていきたいなと思います。はい、ということでアレンジしていきましょう。全部で選手枠は24人。なるほど。わー、日程とかが分かんないから投手枠をどれくらい入れたらいいのかが分かんないので、ここはこのままにしましょうか。野手が現状だと13かな。はい、野手が13枠ありますので、DH 入れて9プラス、ダイソーユーティリティで11、キャッチャーで12、13って感じかな。なるほど。では作っていきましょう。まずはではキャッチャーから選んでいきたいと思います。キャッチャー2人っていうのはおそらく厳しいと思うので、3人は入れたいところですよね。で、今のこのメンツで言うと、国際大会というと小林選手で、今回はパワープロの能力的に選んでいきたいなと思いますので、現実世界の侍ジャパンとはちょっと違う、こう選び方にはなるかなと思っています。いやー、稲葉監督これ選考大変だな。ちょっと今年延期になったので、今年こういうオーダーで戦う予定でしたっていうのを発表してくれたら面白いですね。はい、ということで小林選手はやっぱりパワープロ的にも国際大会丸がついてますので、ここは入れておきたいですね。能力的にもやっぱり肩 A88 の早球 A、 キャッチャー C なので守備面ではかなりいいと思います。あとは国際大会とか意外性がどれくらいこううまく噛み合うのかというところですね。はい、で、それで言うと甲斐拓也選手が結構被るんですよね。小林選手より肩が強いんですが、早球が B っていうのもあって、あんまり肩っていうところのこう差はないかなと思います。ただ打撃能力、特にパワーがかなり高いので、そういった意味では非常にいいかなとっていうのを考えると、相澤選手と甲斐拓也選手、ミートが8違いますが、あとチャンスかも違うのか、左も C か、なるほど。ただキャッチャー D なんですよね。で、肩64っていうのを考えると、この相澤選手のところまず森友哉選手にしようかなと思います。打てるキャッチャーというところで、はい。ただ森友哉選手キャッチャー E ですね。正捕手はちょっと辛いのかな。DH もありですからね。最悪 DH 解除っていう栗山監督がよくやるやつもできるし、森友哉選手 DH で出しといてとかっていう、それできるのかな、パワープロで。そんなのもありですし、この3人でいきましょうか。あと個人的にキャッチャーで気になるのは阪神梅野選手。パワープロの能力的にこんな感じですね。いや、いいですね。チャンス C、 ミート48、パワー59、弾道3、そして守備面のこの安定感、補給 A80 というところもそうですし、肩は76ではありますが、早球 B もあって、うわー、悩ましい。ただやっぱ小林選手国際大会もあるね。これに期待してこの3人にしましょうか。はい、やっぱキャッチャー C っていうのが大きいです。甲斐拓也選手キャッチャー D なんですよね。っていうのを考えると梅野選手でもいいですけどね、キャッチャー C なんで。梅野選手にしようかな。梅野選手にします。ちょっとパワープロ的なことを考えて、もうキャッチャー C 以上か、それで言うとキャッチャー A の選手、キャッチャー A はいないのかな、 B は多分探せばいそうな気がしますが、とはいえやっぱりある程度打撃能力とかそういったものも欲しいし、肩とかもっていうのを考えるとこれだな。よし、これでいきましょう。で、小林選手か梅野選手がキャッチャーでスタメンマスクで、森友哉選手が
こう劣勢の時に代打とかで出てきてそのままキャッチャーに入るのか DH かっていうのはまた考えていきましょう。とりあえずキャッチャーこの3人プラスできれば、そうですね、近藤選手もベンチに入れられておくと使い方として回し方キャッチャー、まあ、4人体制みたいなことも最悪できるのでいいのかなと。そうですね、そんな木村拓哉選手がいつかのオリンピックの時にキャッチャー待機してたっていう話もあったり、まあ、そんな感じがこうできるのかなと思います。いや、オリンピックって人数枠結構厳しいんですね。はい、ということで続いてファーストですね。ファーストは浅村選手か山川選手で行こうかなと思っているんですが、浅村選手ファースト適正マックスではない。いや、でもいい能力ですね。で、山川選手は、まあ、浅村選手だとやっぱいろんなポジションできるのがいいところですね。山川選手、わ、これは強い。パワヒー威圧感はやばい。山川選手にしようかな。これ浅村選手も外しがたいですけどね、ちょっと戻ってくるかもしれませんが、浅村選手はとりあえず山川選手の方向性で考えていこうかなと思います。はい、で続いてセカンドは山田哲人選手でいきたいなと思っています。トリプルスリー、もちろん打撃も足も盗塁もめちゃめちゃいいんですが、なんといっても守備も非常に、肩65、守備72ということで、うん、セカンドとして守備も非常にうまいので山田哲人選手がいいかなと思います。となってくると菊池選手、もちろん代表には置いておきたいんですが、ちょっと入ってこれないんじゃないかな。パワープロ的にセカンドしか適性がないので、まあ、もちろんセカンドの守備固めというところで言うと、まあ、山田哲人選手よりもさらに守備上手くて魅力的ではありますが、そのために一枠使えない気がするな。まあ、とりあえずまだ置いておきますが、今後ちょっとどうなんだろうというところですね。はい、そして続いて、まあ、ショートは坂本選手ですね。はい、スタメン坂本選手というところは間違いないと思います。で、源田選手も置いておきたいんですよね。源田選手はやっぱりダイソーでも使えるし、もちろんショートの守備固めでも使えるし、うん、まあ調子によっては源田選手ショートスタメンっていうのもありだと思うので、ここは外せない。やっぱ菊池選手との一番の差はやっぱダイソー、まあ、菊池選手も足ありますけど、特に源田選手のこの盗塁 B 走塁 A っていうところも含めて、うん、かく乱も持ってますしね、源田選手外せないかなというところですね。で、サードまずこのメンツで言うと適正マックスの選手がいないので、で、殿崎選手も入れておきたいですね。まあ、ファーストキャッチャー以外すべてカバーできるので、まあ、ユーティリティプレイヤーとしてベンチにいれば非常に采配が振るいやすいんじゃないかということで入れておきたい。やっぱここで菊池選手の代わりにサードってなってくるな。ということでサード、まあずーっと侍ジャパンで言うと松田選手がやっぱり、松田選手入ってないですよね、これ選ばれていた後、まあ、松田選手パワープロ的な能力ではこうなります。で、サードというとやっぱジャイアンツ岡本選手とか、ただ今年の成績がまだもちろん反映されてないので、岡本選手だと今のパワープロの能力的には松田選手の方が強そうですね。はい、で、あと DeNA の宮崎選手もちょっと昨年いつもより率が低かったのでちょっと落ちてるな。やっぱ今のパワープロの能力でいうと松田選手がいいのかな。まあ、今年のそのプロ野球、まあ、まだ開幕してすぐではありますが、堂林選手なんかもね、今だとこう候補になってくるのかなというところではありますけどね。堂林選手はどこにいるんだろう。堂林選手、はい、いや、堂林選手絶対上がるだろうな。で、あ、そうか、サードで言うと忘れてはいけない高橋周平選手もいますね。うわ、いや、高橋周平選手あり、ただ左 F、 うわー、人数枠多かったらもうちょい対応できる。左 C マッチ、三振持ちか、あと三振併殺か、松田選手。ただパワー A80 の弾道4魅力ですね。30本去年打ってるから、こっちにしようか。いや、これは侍ジャパン作るの難しいですね。はい、まあ、おそらくメジャーの選手はオリンピック出れないと思うので、まあ、日本枠で考えていくと、まあ、同じこう稲葉監督もね、選考のこう枠、そしてメンバーで考えていかないといけないと思うんですけど、これは難しい、これは非常に難しい。ということで続いていきましょう。うーん、となってくると外野4枠、僕周東選手をもともと入れたいなと思ってたんですけど、外さざるを得ないな、この少なさ。おそらく代打もいるしな、キャッチャーのところに代打っていうのを考えていかないといけないので、まあその代わり源田選手がダイソーでいると。パワープロ的ダイソーで言うと、まあ走力は結構違いますけど、
8つ違うけど、盗塁は源田選手の方が1個うまいし、源田選手でいいんじゃないかな。ということで、吉田正尚選手、丸選手、鈴木誠也選手、外せないですね、これは、この3人。で、なんといっても、絶対に、多分100人が100人入れる選手として、ギータがいますね。はい。柳田選手、昨年の結果があって、ちょっとパワープロ的には能力落ちてるんですが、とはいえ、この能力。まあ、ギータは絶対入れようと。で、個人的にやっぱ入れたかったのが、日山の近藤選手ね。阿部日持ちでもあるしな。キャッチャー F だから、ただ基本的にパワープロでキャッチャーっていうの、でも最悪キャッチャーっていうのもあるしな。外野サードキャッチャー。あれ？殿崎選手よりユーティリティに見えるぞ、これ。キャッチャーもできるから。こうしようか。セカンドは山田哲人選手。山田選手がもし途中で怪我したら大変が起こる。源田選手セカンドぐらい持ってたらいいのにな。まあ、近藤選手がセカンド G11 でいきますけどね。って考えると殿崎選手は入れときたいけどね。これでいきます。怪我したら追加招集オリンピックできるでしょう。その時に菊池選手を呼びましょう。よし。となると外野枠が多すぎないって感じになるので、鈴木誠也選手、柳田選手はスタメン、あと吉田正尚選手と丸選手がこう競う感じだと思うんですけど、6つ選ぶの。外野枠多いな、これ。やっぱここ、殿崎選手にしようかな。キャッチャー F はキャッチャーで使わないだろうな、多分。ここ、殿崎選手にやっぱ変えます。どっちにしても外野1人減らしていいな。でもこれでセカンド、ショート2人、サード、殿崎選手十分サードもできる。やっぱ殿崎選手いいですね。はい。で、ショートは2人いるから大丈夫。で、外野も十分な人数いて、ファーストはまあ山川選手と、まあ、山田選手が回ることもできますし、殿崎選手はできない。まあでも山田選手が回ることを考えると、まあ大丈夫かな、これで。あ、松田選手もファースト適性あるんですね。じゃあこれだな。決まりました。野手はこれでいきます。まあ個人的な心残りとしては、近藤選手が入れられなかったことが結構心残りなんですが、まあ仕方ない。いや、吉田正尚選手じゃなくて近藤選手っていうのもある。ここで、いや、そしたらほんとキャッチャーのところにバンバン序盤から代打出していくみたいな作戦取れるからな。こうします。やっぱ変えよ。これにします。これで、レギュラー、外野のレギュラー3人はここですね。ライト鈴木誠也選手、センター丸選手、レフト柳田選手でいきます。で、外野の控えに近藤選手がいて、まあ、代打もいけるし、最悪、キャッチャーもある。まあ、サードももちろんありですね。これでより、メンツが良くなったかなと。となってくると、殿崎選手じゃなくて、ま、菊池選手でもいい、ここ。悩みは尽きない。これ1時間ぐらいになりそうなので、もうこれにします。決定、野手。続いて、投手いきましょう。まず、先発、もう2枚エースと言っても過言ではないところからいくと、まあ、どう考えてもな、まず、誰を外せばいいんだってか。うわ、難しい。中継ぎもできる人は、重宝したいしな。まず、菅野投手と千賀投手を入れないことには始まらないんですが、いや、岸投手も入れたいんだけどな。とりあえず、ここに、まあ、まずはやっぱ、菅野投手と、千賀投手を入れると。もうこれは去年の防御率がいい順にしてもいいぐらい。ただ、高橋嶺投手はやっぱ中継ぎもできるし、貴重な、アンダースローっていうのもあって、個人的にも入れたいなと思っています。甲斐野投手。パワープロ的能力で選ぶんだったら入んないか。去年のプレミアすごいいいピッチングでしたけどね。まあ、山本由伸投手はもちろん入ると。で、山本由伸投手をセットアッパーで使うのか、3枚目の先発ピッチャーで使うのかだけがめちゃめちゃ悩ましい。けど、この3本柱でいこうかな。ちょっと一回これ外して。
いや、あえて僕は先発を強化ということで、今ここ誰外した？ここ今外したのが高橋玲投手か。こうしよう。で、大野雄大投手4人、先発4人、とりあえず、いれば大丈夫でしょう。いやー、もう一人大野雄大投手でいいかな。いやー、去年の成績的に大野雄大投手、いやー、則本投手かな。則本投手だな。則本さんだな。ここは。やっぱ松井裕樹投手入れとくと中継ぎ抑え両方できるからいいなっていうのもありますね。ここは則本さんだな。まあもちろん有原投手もいます。国際大会の経験等まで考えて、どうだろうな。ぜひちょっと皆さんもこの24枠自分ならこうしますっていうのをね、書いていってください。西勇輝投手とかも個人的にはめっちゃ好きなんですけどね。いや、大瀬良投手もおるやん。これ決めきれん。で、左のワンポイントでやっぱ加山投手は入れたいなと思っていて、まあ特にピンチ、左の場面、緊急等はもう100点です。本当に左のワンポイントとして、で、山岡投手外せない、佐伯先発に回せる、まあやっぱ中川投手もちょっと入れたいかな。田口投手はここは誰かと変えようかな。とりあえず大瀬良投手あたり。これ投手難しすぎるわ。いや、ピッチャー、いやー、増田投手も入れてこれは大変だ。まあでもあんまり去年を崩したくないですよね。去年の感じを、プレミアを崩しすぎるのもどうなんだっていうのもあるので、これでいきましょうか。代表監督だけは絶対できないな、これ。一生メンバーを決められない。いや、宮西投手も入れたいもん。いや、宮西投手は入れようってか、本当に。いやー、となるとパワープル的にやっぱコントロール35の回の投手は外れるかな。これ、もうこれにしよう。いや、中川投手よりいいピッチャーいそうな気がするな。でも左を2人ワンポイント的に入れとくと、まあワンポイント。左が続くところはこの2人みたいな。大瀬良投手はロングリリーバー。球数制限あると思うので、山岡投手、大瀬良投手は第2先発みたいな感じで考えてます。まあ高橋玲投手もかな。で、後ろが基本的に宮西投手。いや、となると山本由伸投手やっぱ後ろに回してもいい気がするな。難しすぎるもうちょっとこれにします。一生終わらない気がする。ということで、野手オーダー1軍、DH ありベスト、このメンツで言うとやっぱり山田哲人選手が1番になるかなと。1番セカンド山田哲人選手で、やっぱり2番坂本選手かなと。プレミアも2番に入ってから調子戻ったので、3となると3番丸選手としたいところですが、そこはちょっと変えようかな。右左も考えて、一度ここで左の柳田選手3番バッターいいんじゃないでしょうか。本当はジグザグでいくと僕コーンが割と理想なんですけどね。1、2番、僕この1、2番結構好きなんですけど、まあこれでいこう。で、4番はやっぱ鈴木誠也選手になりますね。やっぱ森友哉選手は DH か、じゃあ。では浅村選手でもいいんですけどね、ここ。やっぱでも DH 森友哉選手だな。キャッチャーやっぱ小林選手かな。キャッチャー C の国際大会もある送球園、もうこれは9番ですね、となると。まあ、松田選手は8番ぐらいで暴れてもらうとして、7番に山川選手、6番に丸選手、5番に森友哉選手かな。いや、でも鈴木誠也選手チャンスできるか。でもやっぱ侍の4番ちょっと変えれないな、ここ。うん、これだとでもこの4人もかなり出場する機会がありそうだし、いいですけどね。ちなみに左に強いのは源田選手あたりか。まあ、でもやっぱ坂本選手だからな、なかなか変えにくいですよね。まあ、調子によってですね、そこは。逆に左に弱いのは、まあ、代表クラスの選手になると左に弱くないんだな。まあ、丸選手か。この選手が左に強ければ。
これでいこう。オッケー、これやできた。で投手一言今日、いや先発はこんないる、こんないらない気がするんですよね。とりあえず先中に高橋礼投手、大瀬良投手、で山岡投手は後ろで使うことにしよう。まあ抑えに山崎投手。いやこの4人の先発ピッチャー相当強いけどな。いやでも山本由伸投手やっぱ後ろのセットアッパーに回すっていう作戦あるな。で大瀬良投手だから、いや国際大会ってどうなの、どっちがいいの。負け運持ちだから先発パワープロ的にもあれっていうのもあるな。こうしてこれが一番しっくりくるか。まあ先発第一先発この4人。うん、うん、やっぱここ数年の日本球界のことを考えてもこれが一番しっくりくるか。まあもちろんここにダルビッシュ投手、マー君、マエケン入ってくるとね、大谷選手もですね、いいですけど、まあまあ現状の日本球界で言うと、で第2先発にこの2人、第2先発っぽいもんな。でまあ左が多い時のこの2人でセットアッパー山本由伸投手で、9回山崎投手で、7回はだから基本的には宮西投手になるのかな。ただまあここは左の多さを考えてこれだな、これだな、勝利の方程式設定、これがこうしとけばいいのかな、これですね。関東は無理無理無理。まあ、てかこれは今自分で操作するのでここはあんま関係ないですけど、基本球数制限があるのでみんなスタミナ温存ぐらいになるのかな、先発ピッチャーは。でこれは調子次第、宮西投手リード時かな、セーブ狙い、じゃあ接戦時か、左 B 緊急登板。あ、山本由伸投手は中継ぎエースっていう方がいいか。よし、これでいこう。野手起用法としては代打候補としてまず近藤選手と、ベンチメンバーでいうと2人だから、あとのベンチメンバーが、まあ、まだ外崎選手になるかな。でダイソー源田選手、ダイソー守備要員、こんな感じか。近藤選手出てれば途中交代、森友選手も途中交代になる。よし、できた、できました、秋ゲーム TV 的パワプロ侍ジャパン完成です。次回からこのチームで、東京オリンピックを戦っていきたいなと思いますので、皆さんぜひ一緒に楽しみましょう。そして皆さんが作った侍ジャパンのオーダー、ぜひコメント欄で聞かせてください。まあパワープロ的ではありますが、今回のはね、もう今年の成績とかまで本当考えると岡本選手とかは絶対入ってくるでしょうし、そこはだいぶ変わってくると思うんですが、皆さんがパワープロ的に作るオーダー、ぜひ教えていただければなと思います。ということで今回もご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。アディオス。